久保さん、気になる男第144話ですね。できました、できましたありがとうございます。できました。で、今回は力量というお話していただきました。ありがとうございました。ちょっともう一回見ていこうかと思うんですけど、ここですね。他人に邪魔されると、人生が他人に邪魔されてしまうんだと、 お前のせいだみたいな、お前がいるからできないんだっていうのも、でもここって裏を返せば自分が弱いから影響されてしまうんじゃないのと、自分の弱さが原因じゃないなと、自分の力のなさですね、自分の力のなさが原因なんじゃないのと、そういう考え方に立ち戻っていくと、いろいろ考え直す必要があるのかなと。こうも言っていただきましたよね。俺の方が正しいのだからと。正しさを証明するまでやり込むしかないんですよね。自分が正しいのであれば、正しさを証明するまでやり込むしかなくて、その中途半端に終わってるから、中途半端なままだっていうところになるのかなと。本当に今必要なところを超急ぎで話しかいつまんでるだけなんですけど、ここ言っていただきましたよね。力量は欲望と質の量で、今自分がこう気にしてるところっていうのは、この見栄を張る、見栄を張るっていうのは恥ずかしかったりだとか、なんかこう感情的にどうなのというところが前回の自分のところだったんですけど、今回のスライドを見せてもらってこう言っていただきました。その時点では、見栄を張った時点では何者でもないけれど、自分を変えたいなら張ったりかましていくしかないなと。張ったりをかましていくっていうのは前回のところでは言ってなかったかもしれないですけど、その前の前とかどこかで言ってたと思うんですよね。で、張ったりの流儀堀江さんがね、ハッタリの流儀っていう本を出してましたね。で、ちょっとだけ中身試し読みしてたら、まあ、小さくちょっとここ、まあ、いろいろあと言いたいとこあったんですけど、ここでね、ちょっと少し自分のためにも、小さくやる人だけの人はなかなか頭一つ抜き出ることができないよと。自分のできる範囲でしか挑戦しないなんて真面目すぎるんじゃないかと、生真面目か、ビビりすぎてるんじゃないのかなと。で、人は夢を見たい生き物なのと、大事なのはそんなことできないでしょうって思うような、はったり大きくかまして、周りから注目を一気に集めようと。そしてはったり人間が結果的に抜き出していくんだと。世の中はったりかましたもん勝ちなんだなっていうことを言ってましたね。で、ここですね、まさに未だかつてない夢の時代だと。大切なのは成功するという結果ではないんだと、挑戦する様を見せることなのだっていうね、いうことを言ってましたよね。で、こんな時代を最前線で行くためには、大胆かつ正しくハッタリをかます力が必要なのだと。で、正しいハッタリのかまし方みたいなね、
ことを言ってたんですけど、ここ通じるんじゃないかなと思うんですね。5つ言っていただきましたよね。具体的な物欲、あれこれ欲しい、概念的な欲求、自分に従う軍団を作れと、排除的欲求、捨てるものは捨てろと、そして意地を張る、踏みとどまる、そして見栄のところなんですけど、恥ずかしさとともに見栄を張るでいいじゃないかっていうね、せっかく一度しかない人生なんで、見栄張ったっていいんじゃねみたいな、見栄張る人生でもいいんじゃないみたいな、いうところを、やっぱ生真面目に生きるも大事なんですけど、見栄張ってもいいんじゃないっていう。せっかくだからね、せっかくだから意地張って生きていこうって、別にその真面目に仕事をするだけの人生であれば別にそれでもいいんですけど、なんかネットに活路を見出すとか、ネットでお金を稼ぐことに活路、なんか思いを馳せるんであれば、意地張ってもいいんじゃないかなっていう。で、欲しいものがあるならね、こう手に入れる努力というか、そう、よく考えたら自分パソコン買ったんですよ よく考えたら、そういえば、そう、そう、パソコン2個今並べてやってるんですけど、てか、もともとそのパソコンずっと1台でやってたんですけど、こう、パソコン1台でやってたんですけど、2台並べてパソコンするっていうのが、なんか夢ってわけじゃないけど、それずっとやりたいなと思ったんですね。会社でもだいたい2台のパソコンでやってたんで、なんで家でやるときもやっぱ2台のパソコン絶対必要かっていうと、ちょっと、そこはあるんですけど、で、これもなんかやっぱ2台あると便利なんですよね、いろいろ。この環境を手に入れたっていうのはちょっと嬉しい 嬉しいし、なんかね、もうちょっとなんかしたいなっていうのは確かにあるなと思ってて、なんかこう、見栄張って、こう、意地な努力、意地で努力で、こう、辻褄合わせる院生っていいなと思ってて、なんか前に進んでるじゃないですか。なんかそういうのって、なんか生きてる実感って結構あるなと思ってて、生を感じるというか、もうロマンじゃちょっとダメな気がするんですけど、なんか一生懸命やっているっていう、一生懸命やるだけでもね、結果が出ないとダメなんでしょうけど、ただこの、ね、現実世界に日々を入れるっていうところ、何かになりたいっていう、夢を持つっていうところで言うと、何かになるためにはやっぱりどうしてもこう時間かかると思うんですよね。すぐにパッてなれるなら、苦労しないところはあるんで、で、そのなってる途中にやっぱ現実化って時間かかると思うんですね。で、そこにこう負けないっていうか、すぐにならないんで、パーンってならないわけで、そのためにこう途中でうまくいかなかったり、絶望したりとか挫折したりってあると思うんですけど、その中で負けないっていう、胆力っていうんですかね、胆力っていうんですかね、胆力かな、胆力、ちょっ、なんか、そう、心の中で最後ほどきなさいっていう、これは久保さんの言葉で言うと、何だったっけな、その、俺が正しいっていう、俺が正しいっていうのを、俺、正しいっていうのをちょっと言い換えると、自分はこっちに近かったんですね。おどきなさいと。おどきなさいよと。ある、
自分がこう歩いてる、歩いてるんだけど、こうピシューっつって歩いてるんだけど、これなんか石ころがあるんだけど、ぽいみたいなね、ぽいわかんないわかんないけど、そういうのをこうなんかやるみたいな、俺正しいってこう言って、ね、心から言えればいいんですけど、言えないのはね、ちょっとおどきなさいよと。これなんか夢を邪魔する、これ壁ですね、壁壁、ちょっとどけみたいないう感じで、こうそうやりながら、こう目の前の努力をすることで力量をつけていくと、でこの力がどんどんついていくと、少しずつちょっとね、なんか言えるんじゃないかなと。やっぱ弱いんで、こうね、なんかすぐガビンガビンってなっちゃったり、なんかなんだろう、同じかな、こんな気持ちになっちゃうじゃないですか、どうしてもこうみたいな、そうならないためにもね、こうどうしてもこうなってしまいますよね。やっぱり力が足りないと、なんか言われたらね、クッつってふうみたいな、わかんないけど、ね、こう なってしまわないために地道な努力をつけていく、そして一歩一歩自信をつけていく、まあやることで、毎日やることで積み重ねですよね、積み重ねで強くなっていくっていう、積み重ねで一歩一歩強くなっていく、そして辻褄を合わせる、ピースをはめていくみたいな、あ、これはこの、なんだろう、見栄に対して、見栄があると思うんですけど、それに対してこう辻褄を合わせるっていう、こんな感じ、っていうところでやっていくと、なんかこうちょっと人生面白くなるんじゃないかなっていう、いう感じを今回思いました。はい、ということで、気になる男第140章は、これやっぱ見えっぱりでも結局最終的に意地張って、そして辻褄合わせていきゃ、まあ最後はここが合えば合えばね、いいんじゃないみたいな、いうところがあるんで、なんかその辻褄合わせのために頑張るっていうのでも、なんかいいんじゃないかなっていう、そんなことを、そんな感じで思いますので、今回、気になる男144はこんな形になりました。はい、ということで、さっきね、ちょっと、寝てて、でパッと起きて、やべっつったんですけど、まだ時間あったんで、ああ、よかったっつって、今頑張って作ってるんですけどね。はい、ということで、ほんと、一瞬なんか、もう全部プッチして、朝6時とか7時になったんじゃないかと思って、ちょっとね、冷や汗問題したけど、よかったですね。はい、ということで、無事送れます。送れますっていうのは、久保さんにメールがね、メールこれできましたよってまた送れるんで、はい、ということで、今日も140話できましたんで、また次、久保さん140号はよろしくお願いします。はい。